ちのランタンつけます。よいしょ。夜は冷えるでしょ。冷えるね。だからストーブが生きてくるよね。使う？お、いいっすか？うん。いくよ。おい。ああ、気持ちいい。ありがとう。いやー、直火いいね。かなり久しぶりの直火だ。少ないんだよね、本当に直火できるところ。いや、少ないよ。うわ、結構すぐ上がるわ。うん。いい。直火いい。いいよね。
もう最高だもん。いいね。うん。本当にいいね。よいしょ。あ、でもやっぱ絵は全然違うよ。そのいや違うでしょ。だって丸太みたいなさ。俺ねえもん丸太。それだって廃材じゃないもんね。廃材じゃない。俺のは廃材だから。うん。直火自体は欲しいね。うん。丸太使いたかったな。ああ、ありがとう。でまたあったかいんだよね。直火。直火。直火ケーキまだほぼないから。あったかいんだ。薪が乾いてくれてるからめちゃくちゃいいな。意外にね、乾いてるよ。うん。思ったより。ストーブつけるわ。ああ。よいしょ。寒い。いや、マジで寒いよ。はあ
おお、それか。うん。サイズ感いいな。サイズキャン。あ、うん、そのサイズ感。キャンプで使うサイズキャンや。いいサイズや。最高です。それがシンギアですか。シンギア。いいね。あとで中には入れるの。入れる。真剣な顔です。いいね、それ本当に。最高のサイズ感で。バッチリじゃん。あったっけー。